パシュやってんだろ。俺がそういう人って思ってお前抜きの飲み会も結構多くなってきたしいや言って誘っていや誘わなくてもいいからやったってことは教えて全然だいぶ食いていいね、いい時間やわ。昨日のやつも嘘のや嘘だよなやってきましたね。夜通し働いてきました。過度なストレスね。ああいうこと一旦超いいやん。おいくら前1万5000ほほほほ傾いてるなんじゃないの下が下が担いでる。Strange motions, like a shift in the flow. A change coming. 後でLED 消して写真撮ってくる。寝るとき寝るだろそれ。ああいい映画撮れた。もう一回ちょっとやって。もう一回。はい、オッケー。このわあいいね。